今回はエビのチリソース煮の作り方を解説します。日本ではエビチリとして定番の中華料理として親しまれています。中国では唐辛子の辛みを効かせものですが、日本でよく食べられている豆板醤とケチャップを味のベースに作るエビチリの作り方を紹介します。それでは作っていきましょう。材料の下ごしらえに入ります。まずは薬味を揃えます。生姜1かけ分をみじん切りにします。にんにくは1粒ぐらいをみじん切りにします。ネギは3分の1本ぐらいをみじん切りにします。ネギは2回に分けて使うので2つに分けておくといいでしょう。唐辛子を1本細かく切ります。辛いのが苦手な方やお子様が食べる場合は入れなくて結構です。隠し味に桜エビを少々細かくして入れます。今回はむきエビを使うので、殻付きのエビを使うように香ばしさと香りを補うために入れます。エビの下処理をします。塩を少量入れ軽く揉み込み、片栗粉をまぶします。片栗粉を入れ揉み込み、水で洗い流します。水が透き通るまでやります。これでエビについた汚れや臭みが洗い流されます。今回はむきエビを使うので軽く洗うだけでもいいですが、他の大きめなブラックタイガーなどを使うときはこの作業をしっかりやりましょう。キッチンペーパーで余分な水分を拭き取ります。この作業が下味をつけるときに重要になります。下味をつける。エビに紹興酒、塩、味の素、胡椒を少量ずつ入れ揉み込みます。卵を大さじ1くらい入れ、エビに染み込ませるようによく揉み込みます。片栗粉を大さじ1くらいを少しずつ入れていきます。最後に油を入れ、エビ同士が剥がれやすい状態にしておきます。チリソースを作ります。砂糖 5g、 醤油 2g、 紹興酒 50g、 水 50g、 豆板醤 10g、ケチャップ 100g を入れ合わせます。ここでソースをしっかり混ぜておきましょう。辛いのが苦手な方やお子様向けに作る場合は豆板醤の量を減らしてもいいでしょう。紹興酒がないときは日本酒でも大丈夫です。
では中華鍋で作っていきます。中温の油でエビを油通しします。ここでエビに火を通すのは7割くらいにしておきます。薄い衣をつけたエビを油通しすることで旨味を閉じ込めプリプリになり短時間で調理できます。ご家庭で作るときは普通のフライパンで軽く炒めるだけでもいいでしょう。薬味を炒めます。中華鍋に油を大さじ3くらい入れ、生姜大さじ1、にんにく大さじ1とネギ大さじ3と唐辛子を入れて弱火でじっくり香りが出るように炒めます。ここで薬味を焦がさないように気をつけましょう。薬味がよく炒まったらチリソースを半量入れていきます。火力を中火にしてソースと油がよく混ざり合うようにお玉を回しながら炒めていきます。ソースの色が濃い赤色から少し明るい色になってきたらエビを入れるタイミングです。ここでしっかりソースを炒めないと豆板醤の生臭さや塩コースのアルコールが残り美味しくなくなります。ソースにエビを入れ、隠し味の桜エビと残りのネギを入れ軽く合わせます。最後に香りと化粧油としてネギ油を入れます。なければ入れなくても結構です。今回紹介したエビチリは材料も少なめなので作りやすい料理だと思います。ケチャップに旨味があるのでスープや味の素は必要ないです。一番のポイントはチリソースをじっくり炒めることです。ケチャップの味が出すぎたり豆板醤の臭みや紹興酒のアルコールが残り味が悪くならないように気をつけましょう。このチャンネルではこれから中華料理を始める方やご家庭で中華鍋を作って料理を作りたい方や料理のできる様子を見るのが好きな方に向けて作っています。これからは定番料理などの解説動画も作っていきたいと思っていますので、よかったらチャンネル登録をお願いいたします。リクエストなどがありましたらコメント欄にお願いいたします。それではまた次回よろしくお願いいたします。